ミニーマウスの頭を折っていきます。準備する折り紙は15センチ黒色1枚です。長方形になるように折り筋をつけます。90度回転して長方形になるように折り筋をつけます。折り筋に合わせて上下を折っていきます。真ん中の折り筋に合わせて上下を折っていきます。左右の角も三角形になるように折っていきます。折り筋の角に合わせて折っていきます。ミニーマウスの頭の出来上がりです。ミニーマウスの顔を折っていきます。準備する折り紙は15センチ白色1枚です。長方形になるように折り筋をつけます。折り筋に合わせて折っていきます。反対側も同じように折ります。正方形になるように折り筋をつけます。折り筋に合わせて折っていきます。裏返します。折り筋に合わせて段折りにします。裏返します。1センチほど折っていきます。膨らんでいる部分は三角形になるように折りましょう。ここでしっかりと折り筋をつけておきましょう。反対側も同じように折っていきます。左右の角を三角形になるように折ります。ミニーマウスの顔の出来上がりです。ミニーマウスの耳を折っていきます。準備する折り紙は 7.5 センチ黒色2枚です。正方形になるように折り筋をつけます。90度回転して折り筋をつけます。四つ角を中心に合わせて折っていきます。中心に合わせて折ります。左右も中心に合わせて折っていきます。
上の角を折ります。左右の角は少しだけ折るようにしましょう。ミニーマウスの耳の出来上がりです。ミニーマウスの耳は2つ作りましょう。5倍速でお届けしております。ミニーマウスの頭と顔を組み合わせていきましょう。ミニーマウスの頭に顔を差し込んでいきます。少し黒い部分が見えるように折りましょう。上の開いている部分はのり付けしましょう。左右の角を三角形になるように折ります。さらに斜めになるように折っていきます。折った部分を差し込んでいきましょう。下の部分を折っていきましょう。ミニーマウスの頭と顔の出来上がりです。続いて耳を貼り付けていきます。下の部分をのり付けしましょう。丸い耳になるように貼っていきましょう。反対側も同じように貼りましょう。ミニーマウスのリボンを折っていきます。準備する折り紙は 7.5 センチ赤色1枚です。長方形になるように折り筋をつけます。90度回転して折り筋をつけます。折り筋に合わせて4箇所折り筋をつけます。さらに折り筋をつけた線に合わせて2箇所折ります。真ん中の折り筋に合わせて折ります。さらに折ります。真ん中の折り筋に合わせて折ります。再度折ります。上の部分を開き、右の部分は三角形になるように折ります。反対側も同じように折ります。
折った部分を開くようにして折ります。反対側に折って正方形になるように折ります。4つの角を三角形になるように折ります。開きます。真ん中は潰すように折ります。ミニーマウスのリボンの出来上がりです。ミニーマウスの顔とリボンを組み合わせていきます。のり付けは下の部分だけをのり付けするようにしましょう。最後にサインペンで顔を描いていきます。ほっぺの部分は赤色で可愛く描きましょう。ミニーマウスの顔の完成です。